簡易マスクの限界まで残り約3分。すぐにでも作業を再開しなければ間に合わない。何としてもハッキングだけは阻止しなければ。しかしテラフォーマーと鬼塚刑事が両方邪魔だ。しかも奴は私が目を離せば本を攻撃する可能性もある。もう時間がない。俺がどちらかを相手にしている間にどちらかに仲間が殺される。すぐに決めなければ。何を殴ればみんなは。事情が変わった。仲間を守る。受け身を取れ。この野郎、さっきは本気じゃなかったのか。龍二、龍二。刑事は全員の命が助かる可能性が少しでもある道を選んだんだ。